私もクエストに連れて行ってください。きっとお役に立てるはずですから。このスマ。トロールたちがまた襲ってきたようでして、カズマさんに。やだ。これまでに何体もトロールを倒してきた優秀な冒険者の佐藤カズマさんにクエストを。いやだ。こんな暑い真夏日に誰が好き好んで暑苦しい脂肪だらけのトロールたちを相手にするって言うんだ。それは困りましたね。何でもそのトロールたち、踊り子のアクセルハーツを狙っているという噂があるのですが。ってことはまたダニエルの差し金か。プロデューサーとして無視はできないな。わかりました、行きますよ。ありがとうございます。トロールの出没地点なのですが、この海のあたりでして。海？馬車はギルド側で用意してくれよ。待ってください、その馬車に私も乗せてもらいましょうか。セシリー、急に現れて何を言ってんだお前は。私もクエストを手伝うと言っているんですよ。プリーストとしてお役に立ちますから連れて行ってください。失礼、美人プリーストでした。よし、着いたぞ。照りつける太陽に寄せては返す波の音。うーん、夏ね。暑い。海に来てまでこの格好は。仕方ないだろう。今日の目的はトロール退治なのだからな。そうそう、俺たちは遊びに来たわけじゃ。皆さん、何を険しい顔してらっしゃるんですか。早くこっちに来てくださいよ。なんで水着？なんで海で遊んでるんだ？あら、お姉さんの水着姿に興奮しちゃった。そうじゃなくて呆れてんだよ。いいな、私も水着持ってくればよかったかしら。なかなかハレンチな水着だな。私があれを着れば男どもの視線を。皆さんで遊びましょうよ。遊ぶのはクエストが終わった後にしましょう。まずはトロール退治が先です。もうめぐみさんたら真面目なんだから。でもそんなところも可愛いわよ。それにしても本当にこんなところにトロールなんているのだろうか。ギルドのお姉さんはアクセルハーツが狙われてるって言ってたけど、もしかして担がれたんじゃない。アクセルハーツを狙っている連中がこんなところにいるなんて。ドリー、こんな暑そうじゃ真面目に働く気になんねえよ。ほんとそれマジ暑すぎ。しゃ、もう一泳ぎするか。うわいたわね。しかもかなり気を抜いて。ちょっとそこのトロールさん、ビーチを占拠したらダメよ。急に凄み出したわね。さっきまで気を抜いてたのに。まさか私の水着姿がトロールたちまで興奮させたとか。多分違う。このスバ、私もクエストに連れて行ってください。きっとお役に立てるはずですから。このスバ。これで終わりね。ふふん、女神の力を思い知ったかしら。さすがは水の女神様です、アクア様。なに、それほどでもありますけど。こいつ、女神扱いされてまんざらでもなくなってやがる。
おいカズマ、セシリーは随分アクアに浸水しているようだが、このまま放っておいていいものだろうか。ですね。アクアはすっかり自分を女神だと思い込んでいる残念な子だと、そろそろ教えてあげた方がいいのでは。そうだな。それ課長風月。はあ、素晴らしいわ。これこそまさに女神様の恵みの精髄だわ。特に害はないんだし、このまま放っておいていいんじゃないか。確かにそうかもしれません。アクアが女神じゃないと分かったら、セシリーの私たちへの勧誘もさらに過激になるかもしれませんし。うむ、特にエリス教徒である私には勧誘ではなく、どんな攻めくを負わされるか考えただけでゾクゾクしてくるな。そんな風に考えるのはお前だけだ。このそばは。さて、それじゃあ用も済んだことだし、帰るとするか。待ってください、遠路はるばる海までやってきたのにもう帰る？水の女神様の罰が当たりますよねえ、アクア様。私も別にいいわよ。ここにいても暑いだけだし、水着もないし。水着なんていくらでもありますよ。ちょっとお待ちを。はい、このワカメを体に巻けば水着に早変わり。お姉さん、こんなのを水着にできるわけないじゃないですか。ほら、ダクネスさんもそんな甲冑なんか脱いで。やめろ、そんなヌルヌルしたもので体を隠すなど、キスのやることではない。海藻の水着か、ちょっといいかもしれないわね。それはどうかわからんが、ワカメで裸を隠すとかちょっといいな。水に入れば涼しいですよ。夏にはもってこいのイベントじゃないですか。たくさん泳いで、泳ぎ疲れたら釣りなんかをして。カズマさん、確かティンダー使いましたよね。釣った魚でバーベキューよ。そして焚き火を囲ってみんなで歌を歌うの、素敵ね。まあ見過ぎはともかく、後半は楽しそうですね。でしょ、忘れられない夏の思い出を作って、最後には入信書にサインを。いや、それはしない。クエストの報告もあるし、帰るぞ。そんな、せめて入信を。このスバ、私もクエストに連れて行ってください。きっとお役に立てるはずですから。